シャンブリラフロンティアに登場する最強の剣戦勇者リアルでジェイカップ&主人公の将来の姉カリになるかもしれないサイガハンドレッドにつて紹介しましたが、一つ忘れたことが、なんと彼女とサンラクがすでに合体してと、そのような昼下がりの修羅場的なものはもちろんなく、二人の性能を合わせたような超レアのモンスターがシャンフロ内に存在が発見された。ここからはそんなヤバいモンスターが生まれたり、サンラクの大事な財源の一つだったり、作者からも非常に愛されているサソリ型のモンスターについて、その設定や能力バリエーションなど見ていきたいと思います。作者のお気に入りだけあって大量の設定が作成され、作中にも大量にバージョン違いのサソリ型モンスターが登場している。最大の特徴として、サソリ系統のモンスターは設定上プレイヤーが倒す術がほとんどなく、倒されればレア素材を大量にドロップし、強力なレアアイテムや武器防具の作成を行えるということだ。そのため主人公のサンラクは主に同士打ちを多発させてレア素材をドロップさせて、それを拾うという手段でレア素材を確保しており、大量のレア素材をもとにゲーム内で莫大な資産を築いている。まず最初にクリスタルスコーピオンについて、エリアオーコライコンの渓谷の奥にあるいわゆる隠しエリア水晶層外に生息するサソリモンスター、サンラクの友達。サンラク風に言うと、サッカーしようぜ俺がボールな。全身が水晶によって構成されており、非アクティブ時にはフィールドの水晶に擬態しているが、感知範囲内の水晶が振動を起こした瞬間襲いかかってくる。一体のクリスタルスコーピオンがアクティブになり暴れると、数十体のクリスタルスコーピオンが連鎖的に起動してなだれ込んでくる。主な攻撃方法は数に任せた全方位からの圧殺であり、侵入者を殺すと同時に何体ものクリスタルスコーピオンは同族に押しつぶされて死ぬ。コミカライズ版では第54話に登場、広角と突起が成長する水晶のような形にデザインされている。アニメ版では第24話で登場、フル CG での作画になった。あまりにもサンラクに狩られすぎたため、運営側から AI の変更が入った。突如消える侵入者を相手に自爆を回避するための急停止や結束して追い詰めるチームワークを獲得した。単純ながらも戦術を駆使し、その動きはだんだん洗練されている。そろそろ鶴翼の陣やハランクスを覚えそう。同族の圧殺でも素材はドロップするが、尻尾だけは直接叩き切らないといけない。一体だけだと黒傷の影響で逃げようとするが、複数体集まると格上相手でも襲いかかる。また周囲の水晶から待機中に溶け出したマナ粒子を肉体表面に付着させ、結晶化することで成長する。その際に表面の傷や不純物は取り除かれるため、コーティングやメッキで強化することはできない。次にボールディスコーピオン。一定以上数のクリスタルスコーピオンが集まると出現するレアエネミー、夜行性で月の魔力で回復する。正確には月光から摂取した魔力で自身の再生能力を活性化させているのであり、月からの魔力そのものが回復の原理というわけではない。生きた同胞から生えた水晶のみを好んで摂取する変色個体、クリスタルスコーピオンよりも戦闘特化した個体。ハサミの代わりに前肢から盾の縁を歯にしたような武器が生えている。その身体は透明ではなく、鋼色の骨格に金色の水晶が生えたようなデザイン。カラーリングのイメージは後書き曰く、パラサイト隕石、針の先端から単発3段レーザー型の3種類の毒液を発射する。一定以上のダメージを与えると朱色に発光し起こり状態になる。起こり状態の時に剣ハサミを叩きつけると爆発する。エルダークリスタルスコーピオン。水晶層外に出現するもう一体のレアエネミー。一定以上数のクリスタルスコーピオンがキルされると出現するレイドボス同等の強さを誇っており、ソロ討伐はほぼ不可能。大きさは普通のクリスタルスコーピオンを大量に乗せられる程度で、崖の両側に1体ずついる。普段は完全に地面に埋まって、身体に生えた水晶をクリスタルスコーピオンの幼体に食わせることで育てている。普段は水晶層外から他のエリアに行ける横道にいる。基本的に動かないので踏んづけても素通りできるが、通常のクリスタルスコーピオンが大量に湧く上に、幼体を攻撃した瞬間に起動するアクティブになるため、横道を使用するには難易度が高い。ゴールデンエイジ。ゴールディスコーピオンから派生したエクゾーディナリーモンスター、サソリに対して野生地を稼いだプレイヤーの動き、大体3落4割残り6割を牽制ジョブのプレイヤーたちの動きを取り入れている。水晶層外で生まれたサソリは大抵がエルダークリスタルスコーピオンの水晶で、
体を慣らしてから周辺の水晶を摂取という過程を経る中で、ごくごく稀に変色個体がここに紛れ込む。蜂がロイヤルゼリーで次の女王を育てるように、生まれながらにして長老という名の玉座に君臨し、エルダークリスタルスコーピオンという名がクマナの蓄積された、極上の同族を貪ることを許された個体。崖の上に埋まったエルダークリスタルスコーピオンの肉体を、隅から隅まで貪り尽くして、初めて地上に出てくるがゆえに不性質の王である。ゴールデンエイジと他のサソリの関係は暴君と平民のようであり、逆らうボールディスコーピオンは出現次第即排除される。擬状個体自身もアンテナが破壊されると混乱状態になり行動を起こせなくなる。ゴールデンエイジ、ゴールデンエイジの行動 AI はサソリに対して野生地を稼いだプレイヤーの動き、大体3落が4割、牽制ジョブのプレイヤーたちの動き、厳密には従え剣撃のモーションが残り6割でできている。つまり3落とサイがハンドレッドを足してできたもの。ワーストモード、ゴールデンエイジの最終手段、3落戦時は斧聖剣が破壊された後に使用した自身のエネルギーを両手刀から放出し、光の剣特殊技放月線を発動する。このエネルギーの放出はゴールデンエイジが死ぬまで続くため、ワーストモード発動後はどうあがいても死ぬ。長く生きたサソリの蝶をも食らうようはまさしく王たる証。より絢爛に、より荘厳に聖剣を携え、ただ一つの王が作る未来こそが輝ける黄金の時代なのだ。ロンジナミースコーピオン、クリスタルスコーピオンの古代種。深海から地上進出したサソリたちの起源種が地上に適応して進化した種。今のところ化石の状態で発見発掘されるのみ、先天的に種族全体がクエマトイスとしての性質を持つ。そのため個体ごとに全く異なる姿をしているが、肉体をより硬くすることに執着している共通点が見られる。風化による性質の劣化を見せない謎の外から思った個体。発掘されたロンジナミースコーピオンの化石、調査団が謎のモンスターに襲われたことで現物は消失している。謎のサソリモンスター、新大陸西方の巨異なる世界に眠る世界最大のサソリ。全身から毒を撒き散らして周辺の安全を確保してからサテライトキャノンビーム攻撃を行うという、他のありとあらゆるサソリとは明確に異なる戦い方をしており、竜蛇たちも勝てないわけではないが面倒くさいから狙わない。このビームは質量化したマナ粒子であり、超重圧で圧死する。また高学的なビームではないため局者ができる。アレクサンドスコーピオン、新大陸に到達した三落の新たなお友達。テニスしようぜ。シグモニア前線警告、水晶の冠にのみ生息するクリスタルスコーピオンの亜種。生息地が非常に狭いため、個体それぞれが明確なテリトリーを持っており、テリトリーを侵すと親兄弟でも容赦なく攻撃する。また一個体が成長しすぎると種族全体が滅ぶ危険性があるため、一定以上に成長すると積極的に同族から狙われる。ただし複数のテリトリーを侵す相手には素晴らしい協力プレーを見せる。サソリの思考ルーチンでは、たとえわずか1秒とて弱みを見せた敵に対して土畜生レベルの追撃を行う。繁殖期が来るとつがいのテリトリーが合体する。そしてつがいを持たない個体が自身のテリトリーをわずかに譲渡し、最終的に巨大化したテリトリーを3分割して独り立ちする。もちろん独り立ちしたらテリトリーへの侵入を許さない。帝タからアキラの放つ魔力と逆位相の魔力、昼ならば夜の魔力、夜ならば昼の魔力をぶつけることで帝タからアキラの魔力を吸収、体内で乱反射してハサミから発射する。帝タからアキラの魔力を横取りしているため、自身が使用する MP は少なく済むが、体内で乱反射させる段階で HP が削れる。帝タからアキラの魔力に依存する関係上、昼と夜で全く違う性質のビームを放つ。昼間は水晶に打ち込んだビームが水晶内部で乱反射することで一定時間後に爆発する。夜間は水晶に当てたビームが5回ほどまで跳ね回る。アレクサンドスコーピオンのビームは縄張り内の水晶に反射させて出力を上げた魔力を体内でさらに圧縮して挟み、尻尾から射出するのでハサミの開き方とかで銃口を絞ると長く鋭いビームになる。シャンフロにおけるサソリモンスターのバリエーションがレアさから、その素材で作られた装備もかなり貴重。その一部からアニメというより漫画も未登場のいくつをピックアップして見てみましょう。ルーメリディアン、バスタードソード、新大陸に生息するクリスタルスコーピオンの亜種。アレクサンドスコーピオンの素材を用いてビーラックが制作したもの。耐久値をゲージに見立てて昼と夜とで違った色の形状、能力を発揮する特殊な剣。普段は絵のみだが、使用時に耐久値を消費して刀身を形成。特殊能力使用時にも耐久値を消費する。耐久値がゼロになっても刀身が砕けるだけで絵が壊れることはない。昼モード、極光陣、日出から日没まで使用可能な青い直剣。日光を浴びせることで耐久値を回復する。夜光陣時に蓄積した月光の魔力量に応じて斬撃に追加ダメージを付与する。夜モード、
夜行陣、日没から日出まで使用可能な赤い極刀、月光を浴びせることで耐久値を回復する。極光陣時に蓄積した日光の魔力量に応じて斬撃を飛ばすことができる。グリッターグリッド、両手剣、アレクサンド・スコーピオンの素材を用いて、イムロンといる全プレイヤーの中でも最高峰の単野職が制作したもの。趣味全開で作ったため特撮のおもちゃのようなデザインをしている。専用ゲージを持ち2種類の能力を発揮する。一つはグリッターソード、使用者の体力 30% 以下かつゲージ 100% で使用可能。攻撃モーションが円滑化され引かれにくくなる。切ってから数秒後に追加ダメージが発生、それが止めの一撃ならば爆散エフェクトが発生する。もう一つは EX カリバー、使用者の MP を消費し消費量に応じた体力と射程の魔力場を形成する。素材であるサーベリルミカドタからアキラが物理的に成長するので要求 STR も増える。エグザイルクロス、クリスタルスコーピオンのレアモンスターゴールディ・スコーピオンの素材で作られた一式防具。ビーラック作、いつか呪いが解除され防具が切れるようになった時を夢見た三楽の一長羅。とにかく動きやすくとオーダーしたため要所に装甲はあるが全体的な印象は服。ゴールディ・スコーピオンの能力が反映され全部位に月光を浴びることによる MP 回復効果を持つ。大量のレア鉱石と素材が使われているので下手な重鎧より VIT が高い。素材費だけで約2億かかっている。頭部はサソリを模した8つの目を模した鉄仮面。現状は新た骨再生と併用しなければ爆散してしまう。カイザーバケット、ゴールデンエイジの素材で作られたバケツ。素材の役不足の極みに見えるアイテムだが勇者武器の強化にも利用される素材。黄金のマグマを救うにはゴールデンエイジレベルの素材で作成された器が必要なのである。もちろんアホほど硬いのでこれに攻撃しようものなら攻撃した武器の耐久がやばいことになる。これらの装備が漫画やアニメに登場するのはいつやら。気長に楽しみに待つしかございませんね。コメント待ちしております。それでは。